部分でチェックしていただくと分かりやすくなるかと思います。さあここで中に入っていく、ペナルティーです、ね、レフリーが手を挙げています。おっとここで増渕が持っていく、ただディフェンスも待っている。どうする、スライディングをかわした分シュートが浮いてしまいましたが大丈夫かな。もう続けます。さあ逆襲か、しっかり入りましたね、ラウター選手。いい形でラウターどうする、かわしてシュート、どうだ、こぼす、うん、リバウンドちょっと詰め切れてませんでしたが、でした、また中に繋ぐ。ペナルティーがもうすぐ終わるぞと、残り時間が少なくなっている、うん、ペナルティーが残りあと2秒というところから、フェイスオフ、あーっと決まった。はい、これ力強いシュートがゴールの中に突き刺さりました、はい、キム・ヨンジェ選手のシュートですね、はい、ブルーラインからのシュート、中につなぐ、うん、おっとどうだ、まだバッカー見えてる、しかしフリーブリーズです ね, ですね。さあここはパスが通った、白穴コータのシュート、おーナイスセーブ、しっかり見えてましたね、でしたね、はい、はい、さあ今度はフリーブレイズ数が多い、繋いだシュート、こぼれている、泉が拾う、お奪い返して、さあサイドからのシュート、こぼれている、2番のナイスセーブ、しっかり小野光平選手責任感といいますか、はいはい、これにやはりあのそうです、ね、再悩まされてしまう可能性が出てしまうので、そこが、はい、気になるところですね。スティックを伸ばしたんですけども足りませんでした。おっと、いいチェックがあってシュート、こぼれている、抑えました。2対1の感じですね。今度は懸命にバックスが…おっと、リバウンドを拾ってシュート、ミットを伸ばしました。割って、そして2対1ですね、非常に…おお、自分で打った、しかしシュートはゴーリーが抑えてホイッスルです。厄介な存在とも言えるので…いや、本当ですよね、はい、止めています。ただティムシュープに戻して逆サイドからジャストミートしない、ただまだバックが見えている、どうだ、押し込んだ、しっかりグリッツの選手ゴール前でしっかり待ってましたね、はい、さあこれシュートシーンです。フリーブレイズの選手がですね、横になってプレイヤーですけど横になってシュートを打たせないと、ゴールにさせないと逆をしたんですけども、もうそのすでにその時でも入ってしまっていたと。ここまで下がりました。フリーブレイズがまた前にパックを運びます。おっとこぼれてる、抑えました。パックを戻します。山田陣也、ボード際取られないようにということでボード際にパスを切りました。ああ入った、佐々木選手のいいシュートでしたね。はい、さあ今の得点シーンです。ここで打ったパックが、そうですね、足元の方に流れ込んだという形でしょうか。はい、少し小野選手も全然見えなかったんでしょうかね。さあパックが落とされました。おっとフリーブレイズがパックを押し込んでスコアです。フリーブレイズがゴールに残り2秒後は残ってるんですが、センターに当たってそしてフェイスオフからパックが今ここでホーンが鳴って、うーん、